マスターソードを手に入れなきゃ。待って、ウィンブルドンもラケットじゃなくて刀に見える。もう恐ろしいやん、うち。すいません、初心者、全然いいんですよ。なんでパルトっていうニックネーム。おー、聞いてくれるかい。もうその質問ね、ありがたいわ。あの、知らないことはね、ちゃんとね、あの、知りたいことはね、ちゃんとね、あの、なんでって聞いた方がええんやで。ありがとう、質問、勇気ある質問ありがとう。おともちゃん、ハートありがとう。なんでタルトになったか、まあ、話すと長いんですよ。あのですね、やっぱりですね、あの、私はね、本名がね、三島遥って言うんだけど、本名が、あ、ざわざわしてくれてありがとう、みんな。ざわざわいいな。あのですね、まあね、本名ね、みんな知らないと思うんだけど、あの、三島遥っていうの、あの、三島遥って言うんですよ。初耳やろ、でしょ、初耳でしょ。でね、あの、三島っていうね、名字はね、48の中ではね、あの、知らない人も、あの、まあね、いないんだけど、でも、あの、はるかって48すごい多いじゃないですか。でですね、あの、やっぱりですね、ニックネーム困ったわけですよ、当時、初期の頃。そう、三島って言うんですよ、私。そうなんですよ、知らなかったでしょ、三島って名前。でですね、あの、やっぱね、はるかって名前が多かったわけですよ、48で。ニックネームに困って困ってね、それでね、まあ、ファンの人に聞いたわけですよ、どんなニックネームがいいか、どんなニックネームがいいかと聞いたんですよ。そしたらみんながわーわー言ってくれて、あー、そうやな、そうやな、まあ覚えやすいのがいいよなと思って、その時にまあね、あのコメントでね、バルトがいい、バルトがいいって言われて、私バルトの元ネタをね知らんくってね、あの、あー、じゃあバルトでもうええなって言ったら、あのコメント欄が一斉で、それお相撲さんの名前やで、騙されたニキーみたいなこと言われて、あの、引っかかったニくん、引っかかったニキーとか言われて、あの、あ、もうみんなのこと信用しないわって言って、ああ、もうみんなに騙された、ああ、もうこれはもう、ああ、もうこれはもう信用しませんって言って、あの、リキもうこれは信用しませんよ皆さんのことって言ったら、まあまあまあ、みんなが落ち着け落ち着けってコメント欄にあふれて、落ち着け君たち落ち着けって、パルト、あの、じゃなかった、三島さん落ち着いてっていうコメントであふれて、でその後に可愛くしたらパル、あの、バじゃなくてパにしたら可愛いんじゃないっていう話でパルトとなりました、ちゃんちゃん終わりです。だけどね、よくね、あの、徳島でナルト出身だから、まあナルト出身じゃないんだから私、あの、ナルトが有名だからナルト出身だと思うからパルトですかとか、あの、パルルさんリスペクトしてるんですかとかよく言われるんだけど、あの、バルトさんリスペクトしてます、バルトさん、あのくだりくそ笑う。大都会徳島に来た理由は親の転勤、ナルトって男が来た。あ、謎が解けました、優しく返さない、あ、優しく言えた、よかったわ、いいんだよ、いいんだよ。聞いてくれてありがとう。逆にエストニアの人リスペクト、そう、リスペクトしまくってる、今日この頃、相当初期だよな。見つかった、ほんまに相当初期、相当初期っていうより本当にね、 STU に入ってから初めてショールームした時だけね、あれ。つまりあなたは力士ってこと。 Yes, I am 力士。名前も可愛いし顔もタイプです。こんばんは、ありがとう。なんでそんなにハスキーボイスなんですか、遺伝。じっちゃんの何かげ。
そうだよ、格闘技つながりから来とるけんね。そんな最初からコメント欄遊ばれてた三島遥さん、もうね、その時からみんなすごいわ、本当に見る目あるわ。パルト、あなたパルトっていうのね。パルトなんで私トトロせなあかん。アラコンパルト、いえどやどや似てる似てる、ありがとう。なんや、昔はモテ遊ばれた、そうよ、もうみんコメント欄そんなんバカだったらよ、楽しいね。ウポさんありがとう、カニ炎上さんもだ、まあ、ありがとう。それクララやん、クララが立った。いいね、隣のパルト強そう。ティフニーパルトが出るって聞いて関東の試合を呼ぶので、関東の試合に行っといて、い今行くよって言っといて、関東の知り合いに今行くよってファンは推しに言って、ほんまよ。隣のパルト、隣のパルト、パルト。パルトさんの声割とマジで好き。お、ほんまに控えめに言って結婚したい。うん、もうね、大胆ね、あなた。じゃあ俺もちょっと、パルトなんでそんな綺麗になったの。みんながいてくれるからだ。お、ヨミチも安心。でも今日ね、ちょっとね、ヨミチね、ちょっと怖かったんだよね、帰るときなんか怖かったよね。なんか人に急に自転車から話しかけられて怖かったよね、今日。へっって思ったよ。便利なあたり。ほんまよ、気をつけてね、だよ、ほんとに。ヨミチ気をつけろよ、ほんまに、みんなも。それは怖い、怖いよね。あのね、今日ね、その買い物行ってたんよ。で、買い、なんかね、自転車に話しかけられた。私もうドラマチックね、メルヘンや。いや、なんか今日自転車に乗ってる人になんか急に話しかけられて、あのチャリ漕ぎながら、私チャリ漕がないんだけど、あの歩いとって、あのチャリを漕ぎながら急に、あの多分ね、同い年ぐらいの男の子ぐらいかな、男性の方かな、同い年ぐらいの、え、可愛いですねって言われて、私はね、あの嬉しいのか怖いのか、どっちの感情も入り混じって走って家に帰ったよ、今日。怖かった、ちょっとだけ。でも嬉しかった、ありがとう僕って思って。あ、同い年ぐらいなんだけどね、多分。ちょっと見た瞬間走って帰った。ちょっと怖かったけど、なんかもうカオスよ、本当に純粋な。確かに逃げた、ちょっと怖かったけど逃げたわ。世間は意外と私、ほんまよ、ある意味素直、ほんまよ。新しいパターンでびっくりしたよ、私今日自転車に乗ってさ、漕ぎながらさ、あの、え、可愛いですねって、えって思って、怖っ、え、でも嬉しい、ありがとう僕って思う。でもね、怖いよ、怖かった、普通に怖かった。お母さんに電話しようかと思った、お母さんって言いながら。ちょっと怖かった。僕もそれやっていい、ダメです、犯罪です、犯罪です。びっくりしたよ、そんな見たことない。いや、今日あったんですよ、今日あったんですよ。また自転車、確かに猛スピードで走り去っていったけんね、それ俺かもしれん、お前だったのか。追いかけてこないよ、巻いてきたか、巻いたよ、巻いた、巻きのプロよ。いや、多分ね、知らん、私の存在知らんと思う、普通に三島遥っていう人間知らんと思う。だってそしたらさ、あの
STU の三島遥さんですかって言って自転車で走っていくじゃん。絶対そうじゃん。パルト明日誕生日なんだ。あ、おめでとうもかちゃん。また年を一個取りましたが、元気よく人生を歩んでいきましょう。自転車、自転車あ、なおや、ありがとうバラ、こんばんは。ファンじゃない、それができる人ってすごい。確かに、そっちはそっちで怖い。確かに、知ってたら怖くて、おいおいありがとう。まあ、確かにお宅だったらパルトは出た。うん、わかるわかるわかる、うちもその気持ちわかる。なかなかの低音ボイスだね、よく言われます反射的に自転車を引き継ぐ怖すぎやろ私それが今日のね、夏の恐怖体験だったわ。でもありがとう、なんか褒めてくれて、なんか自転車に乗りながら 通り過ぎてってくるちょっと初めての経験だったわ今日待って待って待って、もっと強化選手に話しかけるとか、その男性がちょっと待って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 、私の心配もしてパルタは声でわかるから、確かに確かにときめいた。いやもう、え、怖っって思ったもん人気がない。いや、その場所がね、その場所が話しかけられたというか、もう自転車側話しかけられたのが、あの交番の前だったから、交番の前、なんでここで言うんだろうって思ったもん。なんでやろうって思ったよ。交番の目の前だったけど、余計びっくりしたんよ。え、勇気あるやんって思ったもん、あんた交番前だよそれをその人強いなって思ったよおてもちゃんありがとう。くまマリさん安心、マジで、そうマジよ、びっくりした。あとこんばんは、来週のトークショー行くなんて内緒ね。いやもう内緒じゃないんや、じゃあ黙っとくわ叫ぶ練習しとく。多分ね、叫んだらね、近所迷惑今多分。まあ、パルト街中で見かけた子がパルトだと言って立ちた。なんでおまわりさん、いやおまわりさんだった。いや絶対違う、多分ね仕事帰りか大学生ぐらいの子だったけん、こんばんにゃ。おまわりさーんって酔ってたの。あ、確かに通りすがりに手合わせしてくださいって言われて、まだ経験ないな、ちょっとそれ経験してみたいなびっくりやろ、師匠やん私パルト、こんばんは。こんばんは。街中で話しかけたらダメなの？あ、全然いいよ、全然いいんだけど、いいんだけど、今日のがちょっとびっくりしすぎて、え、可愛いですねって走り去っていたのがちょっとびっくりして、交番前でびっくりしたよ大好きな人パルト、ありがとう。いや怖いやろって思って、いやなんかやっぱさ、話しかけないことあるんよ街中で、ありがたいことに、ありがたいことに。けどなんかさ、ま、前も話したんだけどさ、あのまた話しかけられる話なんだけど、まあ、そうそうそう、どこにいたってツイートさんやめた差し上げてください。まあ確かに確かに、全然ねファンの人がね話しかけてくれてもね全然嬉しいんだけど、あのね、そのまあさ歩いてたらさ、まあ
まあさ、まあみんなというかアイドルとかさ、可愛い人ならさ、なんかよくあるじゃん、なんかキャッチとか、あの、私自分が可愛いって言ってるわけじゃないよ今、あの違うよ違うよ、ここから本番だけん、ここから本番だけん、あのまあキャッチに会うことあるんよ。でその時にお姉さん何のお仕事してますかって、夜の仕事興味ないですかって言われた時に、あのこの声で、あ大丈夫ですって言うと、男の人がすぐ去っていくんよ。あみたいな、私男じゃないからもともとって思って声で判断するのやめて、女だからっても、いつも思うよやめて、でも私もともと男の人じゃないからあの本当にあの声で判断するのやめてっていつも、この声で男だと思われるの本当やめてほしいと思ってくそいやほんまにな、そのキャッチの人がすごい去っていくんよ、あみたいな顔して、あみたいな感じで待って、あって何って思って、すぐ諦められるよ、出た鉄板エピソードもなんでキャッチそこやろ、なんでそこで、そこでなんでそんな反応になるんや、あらやだほんま私に失礼よこの声にちょっと待ってって思って多分ね街中だったらね絶対ね、あの絶対ね、あの声出さないようにしようって思ったよ、パズさんが元男の子男じゃないですあらやだすいません